皆さんこんばんは。今日は何気に初ピンマイクでの動画収録を試みている元男の子の青木かのんです。今日はですね、初めての企画でございます。それはこちら、包茎手術をした元男の子のお胸を触ってみる。気になりますよね皆さん。元男の子の包茎した胸みたいな、包茎してない元男の子さんだと女性ホルモン剤とかやって、で女性と同じように体に成長期を起こして自然に膨らんでいくんですけども、なかなか包茎手術をしない女性ホルモンだけでのお胸っていうのは個人差あるけども結構小さめなんですよ。ですが今回は実際に包茎手術をした元男の子さんのお胸をいろいろと深掘りしていけたらなと思います。で本日やりたいことが、どのくらい手術で痛かったのとか、どんな方法で手術したの、あとはバレるとか、そして最後にそこら辺をいろいろ見ていきましょう。早速ゲストをお呼びしたいと思います。元男の子 YouTuber のパニさんです。どうぞ。恥ずかしい、触っちゃダメ。やめて。まず一つ目の質問なんですけども、乳首の色、あと形はどんな感じですかという質問です。乳首の色は、チェンジじゃない。あ、発音が可愛い。そう、乳首の色はあんまり変わらないとのことです。ホルモン治療って実はですね、変わるっちゃ変わるんですけども、多分パニさんの場合だとホルモンの種類が、まあ、これだから変わらないみたいな、なんかそういう感じだと思います。私の場合はですけども、卵胞ホルモンと黄体ホルモンっていう、まあ、大まかに2種類のホルモンがあるんですよね。で、私は卵胞やってる時はすごいピンクになるんですよ。で、黄体のホルモンやる時は、なんかめっちゃ色素濃くなって、黒いっていうか、なんかブラウンみたいなっていう感じに変わっていくんで、選ぶホルモンによって変わっていくが正解なんですけども、パニさんの場合は男性時代からで、男性時代からの色が分かんないんですけどね、どんな色なんだろう。どんな色ですか。私はピンクピンクだそうです。ちょっとここで私が補助的な質問をしたんですけども、その男性時代から全く色が変わらないわけではないんじゃないのかっていう質問に対して、パニさんはこう答えてくださいました。私は、昔少しブラウン、ああ、でも今少しホルモン治療、少しピンク、私も同じですね。いや、私のことはどうでもいいか。お次、乳首の形は男性時代から変化しましたかの質問でございます。あ、デザインはデザイン、スースーチェンジじゃない。でも、ホルモン、あ、少し、大きい大きい、少し、本当に少し大きい。まあ、皆さんが今多分イメージしてるのはちょびっと男性より大きいのかなっていう感じじゃないですか。なので実際に今から私がパニさんのお胸を拝見させていただくんで、その私のリアクションを見てどんぐらい変わってんのか感じ取ってください。え、ちょっと見てもいいですか。オッケー。ほんと、え、ほんと、じゃあ今ちょっと、恥ずかしい。わ、え、すごい。え、すごいすごいすごい。ピンク、ピンクピンク、すごい。なんて言えばいいんだろう、こうなるんですよね。平らのところがこう盛り上がっていくから、皮膚が引き伸ばされていって乳輪が大きくなって、乳首もそれに伴ってちょっとずつ大きくなっていくっていうのが、まあ一番わかりやすいんですかね。どうなんだろう、まだ触ってはいないから見た目だけで言うと、違和感はそこまでなかったです。やっぱちょっとその物を入れてるんで、いきなりそのキュッてこう膨らみが大きくなっているっていう部分は、まあ少しだけ入ってるのかなみたいな感じはわかるんですけども、うわ、包茎っぽい胸だみたいな感じもなく、ちゃんと乳首も女性もほんとそのものみたいな、あと色もすごい男性とは思えない感じのお胸です。何言ってんだ私は。3つ目の質問、包茎手術がバレたことがありますかを聞いていきます。バレたことはありますか。私は、普段関係の前に、私が本当、先に、私は胸の手術をしてますよっていうのを言うらしいです。パニさんの場合は最初に、自分はもともと男性です、そして、今は手術をして胸もこんな風に
豊胸手術しましたっていうのを全部言うとのことです。でもそれは前からパニーさんは言ってて、後々大変だから自分から言って、でもそれってすごい私尊敬できるなって思ってて、私過去に動画出してますけども、自分がその元男っていうのを言いたくない時期があって、でその当時付き合った男性というか、まあいろいろそのデートとかした男性に秘密にしてたんですね、一定期間で。私その時股間ついてたんですけども、いざそういうことになった時にバレてしまいまして、私がお風呂入った間に逃亡されたっていうね、あのすごい事件があったんですよ。まあでも自業自得だけども、やっぱりパニさんはすごい勇気ある人だなって思いました。次の質問、手術はどのくらい痛かった？昔、여기1回目の時こ、え、여기、これあ、脇、うわ、痛そう。これは、本当にいっぱい痛い。え、だって、痛いよ。여기、팔、이렇게、あ、じゃあ、여기、この脇のこの、脇ってシワがあるから、そこの線に沿ってなんか、バレにくい感じに脇から切って中にこう入れていくみたいな、なんかそういう方法を取ってる人が結構多かったんですけども、もう痛すぎてなんか やばいみたいな、そればかりイメージは私はありますね。でもこれは痛くない。へー、あ、行こう、 OK、 うん、2回目の手術はこの胸があったとしたら、その胸の下のたるみのところから切ってペロってめくって入れるみたい、だからそれは全然痛くないとのことですね。私がもう一個聞いたのが、じゃあもう結局パニさんがみんなに勧める豊胸手術のやり方はどっちですかっていうことなんですけども、脇から入れるのか、それともこの胸の下のここから切って入れるのかっていう、どちらですか？ケースバイケース。でも私のおすすめはこれ。あ、ここがおすすめ。うん、じゃあここからする人はどんな大きいクンベ？あ、クンベくん、여기、これ。ああ、ここ。胸の下のところから入れる方がその体への痛みの負担とかもないんで、なんかそっちの方が今はいいよっていうことです。興味出てきたな。皆さん、お待たせいたしました。では早速パリさんのお胸を触っていきましょう。え、硬い、ドロッチ穴、あ、硬い、あじ수술한지얼마안돼서、あ、6ヶ月後くらいに柔らかくなるみたいです。でも、まだ硬い。ちょっと強く、でも少し怖い、ちょっと無双。あ、ケンチャナ大丈夫？え、こんな感じでいいの？この辺をなんか押すと、やっぱ硬いじゃないですか。なんかそのぐらいの硬さでした。それには理由があって、パニさんはまだ手術をしてからそんなに時間が立ってないんで、まだ硬いっていうことです。だんだん柔らかくなっていくみたいなんですけど、ね、でもね、なんだろう、その手術によるこの痛みのリスクがあんまりそのパニさんがやった方法だとないみたいなことをおっしゃってたんで、私が豊胸手術に対して持っていた手を上げれなくなるほど痛いとか、なんかそういうのはあんまりないんだなっていうことを知れただけですごい良かったなと思います。ちょっと勇気が出ました。少しでも楽しんでいただけた方はグッドボタン、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。今回動画に出てくださったパニさんのチャンネルも画面の下に貼ってありますし、あとツイッター、インスタグラム、TikTok など私のアカウントも画面の下にありますので、よかったらフォローお願いします。また次の動画でお会いしましょう。本日より私の公式オリジナルグッズが発売開始となりました。見てください。かなりラインナップがございます。今までグッズ発売したいなとかいろいろ考えてはいたんですけども、結構時間がかかってしまいました。